お疲れ様です。あれ？もしもし。はい、お疲れ様です。聞こえておま疲す。れ様でお疲す。れ様でーす。ね。寒いね。寒いですね。ねえ、寒い。冬かと思ったん冬だけです。冬ですね。結構前から。ど。なるほどね。はい。ねえ。これは今日何の収録をするんですか？今日はね、何をしましょう決か。まってないんですか？そもそも今なんでこれ録音してるんいでや、すそか？れは音声チェックです音よ。声チェック、はい。今までもしてこなかったのに？ 大切なことですからね。そうですけどうも。わ、ね、今日も頑張りましょうね。はい。何の収録をするんですか？収録の前には少い。し軽く話しておきたいんですけどはも、いはい。登録者3000人突破え？です。ご視聴いただきましてありがとうございます。東京のヘビです。皆様のおかげで東京のヘビチャンネル登録者数が3000人突破しました。皆様本当にありがとうございます。私の動画編集が遅れまして突破からすでに3週間、チャンネル登録者もありがたいことなのですが3100人になっております。このご恩はですね、この先しっかりと動画で恩返ししたいと思っておりますので、今後も変わらずヘビチャンネルをよろしくお願いいたします。この YouTube には4つの数字がありまして、登録者、視聴回数、高評価、そしてコメントです。これらが多ければ多いほど YouTube を管理している AI がこの動画はいい動画なんだと判断し、例えばこのチャンネルの動画ですとメタルギアの数字が良ければ、他のメタルギアの動画を見ている視聴者さんへおすすめとして東京のヘビチャンネルが紹介されるという仕組みになっています。
ですが、何よりほとんどのチャンネル管理者に共通すると思うのですが、数字が多ければ多いほどモチベーションが上がりますし、素直に嬉しいんですよね。皆様が何気なく見てくれたり、さらにはコメント、高評価してくれるだけで、我々は本当に感謝しています。よく他の方のチャンネルで、チャンネル登録、高評価お願いしますと言っていますよね。あれは必ず言った方がいいです。その一言だけで、そのまま終わろうと思った人の何人かは登録してくれますからね。それでも、このヘビチャンネルが堅くなにそれを皆様に催促しないのは、登録してもらうことだけが目的じゃないからなんですね。チャンネル登録者1000人記念動画で初めて公表しました通り、私は2012年人生のどん底におりました。ただ生きるだけのために呼吸をして、食事、仕事、睡眠、これらを繰り返すだけの毎日だったんですね。そこに楽しみを与えてくれたのがゲーム実況だったんです。それを見たいがために毎日頑張れました。なので2年間は、ただゲームの思い出を残すだけの理由でやっていたこのチャンネルでしたが、2020年6月より本気でゲーム実況者としてデビューしました。あの時私を助けてくれた方々のような実況者にはなれません。誰かを悲しみや苦しみから助けてあげられるような実況者にもなれませんが、せめて仕事や学校の休憩時間だったり、食事や寝る前だったりの皆様の暇つぶしになれるような動画を提供していきたいと考えました。おかげさまで2ヶ月で登録者1000人突破、そして2021年には登録者2000人を突破することができました。その2000人記念動画でこのチャンネルの最終目標は3000人だと発表しました。理由は YouTube チャンネルが飽和状態であること、有名無名のチャンネルの二極化、そして有名人や各業界の著名人の方々が大勢増え、さらには動画制作会社が設立していることです。私のように個人でチャンネルをやる方がどんどん減ってきている現状で、私が必死に頑張ってたどり着ける登録者数、それが3000人だと判断しました。おかげさまで2000人突破からわずか3ヶ月で3000人突破。何度も何度もお伝えしておりますが、本当に感謝しています。さて、もう4000人、5000人と目指す目標がなくなったこのチャンネルが次に目指していることは、視聴者の皆様にもっとこのチャンネルを楽しんでもらうことです。まあそんな気持ちは常に持って動画制作しているわけなのですが、最終目標まで達成したのであれば、多少なりとも今後進化していかなければいけませんからね。成長を諦めてはいけません。今から皆様にお伝えする内容はあくまで現在進行形で会議している内容です。今後必ず実現するといった確約もできませんし、何もなく終了することも十分にありえます。ですがこういった場でもない限り、裏で会議している内容を皆様にお伝えする機会はありませんので、今回お話ししたいと思います。それはこちらです。その1、メンバーシップ導入。その2、サブチャンネル開設。その3、ラジオ復活。登録者3000人にかけて3つの議題でかなり真剣に会議しております。一応確認のために再度お伝えしますが、すべて未定ですので、3つとも実現しない可能性もありますので、よろしくお願いいたします。1つ目のメンバーシップについて、こちらは半年以上前から YouTube さん側から提案いただいておりました。しかしメンバーシップが何かもわからず、また調べる気すら起きなかったので保留していたんですね。ですがそれでも定期的に提案していただけるので、昨年の年末やっと調べることにしました。早い話がメンバーシップに加入していただいたメンバー限定での動画が始まるということですね。ただそうやって簡単に話してしまうと、メンバーにならない人は損するのかとか、メンバーにならないと動画が見れなくなるのか、そういう話になってしまうんですね。正直私も最初紹介された時そう思ってしまいました。しかし全然違ったんですね。わかりやすくゲームに例えて話しますと、もともと12人のキャラクターを使えるゲームで、あえて2人にロックをかけて、使えるキャラクターは10人、残り2人は DLC で解放される。昨今ではこういう商法を取るゲーム多いですよね。ですがもともと10人使えるゲームで、新たに2人制作して追加、欲しい方だけ DLC で開放して、いらない方は本来通り10人で遊べばいい。このチャンネルがメンバーシップを導入するとしたら、もちろん後者になります。今までの既存の実況シリーズをメンバーシップ限定にするのではなく、メンバーシップ限定の実況シリーズを新たに開始するといった形ですね。ですのでメタルギアやデススト、ゴーストリコンなどの実況シリーズは今まで通り
動画投稿頻度は私の実生活によって今後も影響しますが、基本こちらも今まで通りになります。私が何気にこだわっている部分、それは実況者である私、中の人に興味を持たなくていいということです。遊園地の着ぐるみ、いや着ぐるみではなく本物ですよね。はい。だから中の人なんて存在しないじゃないですか。私はあくまで私の動画で楽しんでもらいたいのであって、私自身のことはどうでもいいんですよ。それでも仲良くしてくださったり、いろいろ話しかけてくださる方がいらっしゃるので、メンバー限定動画ではメンバーの方々と仲良くできるような企画にしていきたいと考えております。2つ目のサブチャンネルについて、こちらも悩んでいますね。そもそもメインチャンネルだけでも大変ですのに、サブチャンネルなんてやっている場合ではないのです。ではなぜこんな話が議題に上がったのか。私がゲーム実況者デビューした2020年6月、その時に起きたことがきっかけなのですが、多くの実況シリーズが配信終了しました。理由は数字が良くないというのもあるんですが、一番はコンセプト、皆様からのイメージです。ありがたいことに私のイメージを聞くと、ほぼ皆さんメタルギア、そしてスネークと言ってくださいます。そして潜入だったり任務だったり、渋い男性キャラのイメージをお持ちのようです。ですので、デスストのサム、ゴーストリコンのノマド、対馬の酒井仁、レッドデッドオンラインはエディットキャラですが、こちらはスネークを作っていますし、龍が如くの桐生一馬、これらのキャラクターもスネークに通じるものがありますよね。数多く終了した実況シリーズで一番反響が大きかったのがモンスターハンターです。私も楽しんで実況していましたが、数字は全く取れず、ですが見てくださっている視聴者の方は楽しんでくれていたそうです。苦渋の決断だったのですが、2年間趣味でやっている時期であればどんな実況もしたのですが、本気でやると決めたからにはしっかりチャンネルのコンセプトを決めたかったんですね。好きなゲームを全て実況するのではなく、私が本気で好きでそのゲームの魅力を皆様にお伝えするために本気で企画してお届けする、そうしたかったのです。企画内容や数字を見てもモンハンはその基準値に満たされておりませんでした。もちろんその他の実況シリーズもです。そして決断して配信終了した時に、予想をはるかに上回る数の視聴者様から、もう正直ですね、怒られました。なんでそんなことするのかと、もう信用できない、もう二度と見ない、多くの方にそう言われてしまいました。もちろん私にも信念あっての行動でしたが、悲しませてしまった方々には今でも申し訳ない気持ちでいっぱいです。ですので、もっと良いチャンネルにするために奔走しているわけなんですね。ですが、コンセプトに合っていないゲームでも実況してみたいなと思うことは未だにあるのです。今はそれらを単発実況して配信したりもしますが、あまり実況シリーズを増やしてしまうと私ももちろん大変ですし、またチャンネルがごちゃごちゃしてしまうのではないかと不安になってしまうんですよね。常にチャンネルは綺麗にまとめておいて、見てくださる方々が見たい動画を探しやすいようにしておきたいんです。なので私が本当は実況したいのだけどできない、それらの実況シリーズをサブチャンネルでやるのはどうかという話になりました。スマホアプリだったり、今で言えばポケモンユナイト、フォートナイト、バトルロイヤルの方ですね、あと戦乱神楽、デッドオアアライブ、ストリートファイター5とかでしょうか。フリープレイのゲームだったり、基本無料のゲームだったり、その時やってみようかなと思うゲームを実況してみたいという気持ちはあります。ただやはりですね、今はメインチャンネルを頑張りたいので、仮にサブチャンネルが開設されたとしてもかなり先になるとは思います。そちらでだったら視聴者の皆さんとオンラインで一緒に遊ぶなんてこともできるかもしれませんね。そして3つ目、ラジオの復活なのですが、過去に2度このチャンネルでもラジオをやっていたんです。収録の裏側だったり、今後の予定だったり、皆様からいただいたコメントの返信したりしていました。ですがラジオと言いながら、私が画像やテロップを多用したせいで通常のゲーム実況の制作時間より長くなってしまい、これはよろしくないなということで終了しました。そして2020年6月にモンハンや他の実況シリーズと一緒に配信終了になったんですね。これも去年、視聴者さんにまたラジオやらないんですかと言われて、それまですっかり忘れていたんですが、そういえばラジオやってたなぁと思い出したんです。でもラジオをやると多かれ少なかれプライベートな話題も出てしまうので、中の人は気にしなくていいよと言いながら、なんか矛盾してるじゃないですか。あとは次ラジオを再開するとしたら、もう編集は基本しない雑談になると思いますが、それでもある程度制作時間はかかるんですよね。だったらその時間を
他の実況シリーズに回した方が良いのではと考えてしまうんです。以上3つのお話をしてきましたが、のんびり楽しくやっている東京のヘビチャンネルでも実はですね、日々こういった真面目な会議が行われているのです。なかなか結論が出ず、もう3ヶ月以上話し合っていますが、やるやらないにせよ、全員が視聴者様が楽しむためにはどうすればいいのかという部分を一番に考えておりますので、温かく見守っていただけると嬉しいです。普段は表に出ることはないんですけどね、スタッフのみんなも動画を出してコメントが来ると本当に喜んで見ています。こんなコメント来たよとか、この人面白いよねとか、毎回コメントしてくれる人いるよねとかですね、感謝しています。今回の件に関してもまだまだ結論出るのは先になってしまうと思いますが、皆様の意見を教えていただけると嬉しいです。それでは最後に、繰り返しにはなりますが、チャンネル登録者3000人突破、そしていつも東京のヘビチャンネルをご視聴いただいている方々、本当にありがとうございます。今後も変わらず毎日の暇つぶしに遊びに来てくださいね。お待ちしております。最後までご視聴いただきましてありがとうございます。少しでも面白かった、暇つぶしになった、そう思っていただいた方は、チャンネル登録、高評価するかはお任せいたしますので、ぜひとも東京のヘビの動画をもう一本ご視聴いただけると嬉しいです。それでは次回また別の動画でお会いいたしましょう。